ほらもう焼けすぎとったりしてこれはしゃですあと持ってきてもああそうですよそのって言いながら全部持ってきたけどねそのままああそうですか俺も大体乗っとくけどさああすみませんコンパクトにして込んであちどうわコーヒー飲みながらすげえコーヒーありがとうございますカップありますありますどっかその辺にください俺はコーヒーますね俺あれですよ親指骨折でここはい骨折ですあ仕事中にですか落下してあそうですか2年前ですね2年そうねストーンっていったんですよこっち開きますはいありがとうございますはいいやいただきますはいどうですかうまいああなるほどですねこの貝柱がまた美味しかったですねああそうですね生でいけるというとこって生でいってみるんですかうわ多分当たってですああ俺もちょっと怖いもんね俺一回広島でですね、はい若い時になんですかスキーはあれしにっていうか旅館が全部はい牡蠣ですよ、は吸い物からなんからもははう牡蠣しかないとですよ、はやっびゃーねーとか思ったらもう当たったですよあ生でいってやっぱりでスキーできんなったですもんあ次の日はあスキーもしなかったですねもうだからあれからスキー全然いかん大山人気だったですよねああやっぱこっちから住んだ大山がやっぱ一番あれですよねポン酢バーポテトは忘れてた餃子のタレなら床です床ですよこのもう俺大体魚釣りが上がりではいキャンプを始めたんですよこれ汁は行かないかんとですうよん本当ですね汁はこうしまいですもん醤油はちょこっとかくっても美味しかったですよ茨城取ってきてからはい焼きよったですねうまいですもんねかきもですねまいっすよいいな時その白板人間なんかも全然最初は喋りぐらいなかったんですようんうんでそのもう最初のじゃすぐ帰りよったんですよでなんで車中泊しとったねって言ったあキャンプしとったねって話になってでそっからなんですだもう今一番一緒にキャンプに行くことある仲間になってしてあと一人こっちに人間もしとるわっていうのが、後藤君っていうとこってうんで俺一人で飛ばせ島ですよ、あそこにキャンプ地が行ってて、でそのままソロで来とったんですよね、して肉が余りすぎたもんだけんが、声かけて「ソロですか?」みたいな感じで一緒に「どうですか?」みたいな感じでそこからもずーっと一緒にキャンプしてるんですよ。やっぱ群幕いや彼は天幕が多いです。ああ天幕はい、天幕のサーカスとかパンダとかでデラックスと普通の TC とパンダと持ってってから、で俺が今持っとるサーカスは彼から買ったんですよ。で
買ったきっかけ一緒に阿蘇の方にキャンプ行っとったんですよね、あそこどこ、チャイナラに行ったんですよ、してキャンプしとってからでメルカリに出しととか言うたけんが、メルカリに出しとっていくらでないと2万円で出しとってそれ安かもん。俺買おうかねって言ったらあ、ええですよって言って、でとりあえず1万4000円今手元にあってそばやっとって、あとは今度やるけんって言ったんですよ、だからいや俺1万4000円でええですよって言うわけ1万4000円手に入れたし中古バット了解ですよね。俺のバプテントですよ、DOD の。あれはその泰造さんって先言った人からもういらんけん冬は寒かけん買ってって言ってから1万円で買ってって言ったけん「おかよ」っつって俺バフテンとか欲しかったけんですね。おかよってすぐ買ってやって、そしたらスノーピークの焚き火台の L ですよ。あれはもう一緒にやらしたけんがもうただやんって言ってからですねこれも重いけんいらんけんって言ってからまあ意外と面白い出会いがあるんですよね。今日熱い焚き火フライパンとか持ってきてないもんね。置いてきたもん。土田さんもコーヒーですよ。乾杯。乾杯。お疲れでした。お疲れ様です。ありがとうございます。特殊たる。いやいや普通のエヴァとか。やけどかやけどなんか判断ない。大丈夫です。キャンプはどんくらい何年ぐらいしょってるんですか。何年ですかね、もう4、5年ぐらいになるんですかね。やっぱみんな熊本地震がきっかけ。いや、それ僕は違うんですけど、お前さんもキャンプで知り合ったんですね、お互いソロソロで競って、飛ばせ自慢。出会いの始まりだった。出会いは飛ばせ自慢。そうですね。ここの岸田河川でも乙女でも。でもこれ後藤君が女だったらこういう風な付き合いしようなんもんね。そうね、そうね、分からんですよ。多分こういう風になってらんないな。全然最初は喋りぐらいなかったんですよ。でそのもう最初のじゃあすぐ帰りよったんですよ。でなんで車中泊しとったねって言ってキャンプしとったねって話になってでそっからなんですよ。だからもう今一番一緒にキャンプに行くことある仲間になって